じゃんけん。ポンちゃん。じゃあもう少し前に行ってあげたら、ジャン君が後ろで待ってるよ。今ですね、この東側の窓ですけれども、窓辺に、朝日が差すので、ポンちゃんが日向ぼっこに来ました。いいね、日向ぼっこ。うん。そうね。で、この日向ぼっこをしているところからですね、この近隣のお家が、動画撮影の時に映ってしまうということを、ちょっと気にしているんですけれども、ここで、家族で相談した結果ですね、この窓辺に、花を置いたりするのが一番いいのかなと、生放送の方でね、いろんなアドバイスがあって、カーテンにしたらどうかとか、カフェカーテンっていうのいいんじゃないとかっていう話がありましたが、うちらしくということでは、今後うちの方ではですね、植物、花の、アートとか、そんなものをやろうかっていうところがありますので、花がいいかなと思うんですが、生花を置くにはちょっとこの窓のなんていうの、こういうのはこの柵みたいなやつが小さいんですね、という意味で、そしたら今造花がですねとてもすごくよくできているので、それを置いて背景にしようかなと思います。道を歩く人、まあ、そんなにたくさんいないんですが、から見ても美しく見えるようということを今考えています。あ、ちょっとガンって言っちゃった。ポンちゃん、ポンちゃん、ジャン君に少し道を開けてください。もうちょっと前で、はい、いいよ、いいよ、はい、そうだね、はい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 、ジャン君ここどうぞ、いいの？いいんですか？じゃあ空いてるとこ行ってくださいね、後でね。はい、ジャン君、一応サンプルとしてというかですね、試しにテストでこのような植物を置いてみました。後ろ見えちゃったかな、少しは目隠しになるかと思うんですが、ここに、竹がこうある植物があればいい感じでしょうか。そしてカメラもいいかな。Thank you.
早い。早い。ああ、それでおかずになる。後ろから来た。なんか来た。Thank you.